南太平洋に浮かぶ聖なる島、ハバイキヌイ。その島は美しく、神が宿ると言われていました。聖なる島に住む少女テレヘは、その島に伝わる禁断の掟ハウパフヌイに背き、叫び、歌い、水浴びをしたのだった。その姿を見た神々は、眠らせていたプヒを目覚めさせたのでした。そう、このウナギの姿をしたプヒこそが聖なる島に宿る神だったのです。
禁じられた法に背き自然を壊すテレヘに神は怒り、美しい島全てが破滅に追い込まれ、そしてまたテレヘもプヒに飲み込まれてしまったのです。そしてテレヘとウナギの姿をした神プヒの争いにより、聖なる島ハバイキヌイは2つの島になってしまった。その後、人々は先祖の言い伝えを守り、2つの島を大切に守り続けました。
りがとうございます。お手